どうもグデと申します。今回はゴシャハギとティガレックスを討伐していきたいと思います。ではよろしくお願いいたします。まずゴシャハギの説明をします。弱点は頭部や前足、氷塊となっていて、属性は非属性が弱点です。またゴシャハギの特徴は怒り時に前足に氷の刃を作ることで、その氷の刃を壊すことによって転倒します。状態異常は爆破がやや有効です。続きまして装備の説明をします。まず武器はマガイマガドの体験を強化させました。百竜スロットには攻撃力強化3をつけてあります。ステータスはこのようになります。では早速ゴシャハギ討伐へ向かいましょう。まず飛び込みながら引っかく攻撃です。横に避けて一発攻撃を与えましょう。次は2回連続で殴ってくる攻撃です。2回目の殴り終わった後に隙があるので攻撃しましょう。次は2回連続で引っかく攻撃です。両手を上げたらする合図ですね。あと2回目引っかきの後に攻撃チャンスがあります。次は後ろに下がりながら引っかく攻撃です。次はダッシュです。この後に丸6の攻撃をする場合が結構あります。次は地面を叩きつける攻撃です。ゴシャハギの前に立たないようにしましょう。で、丸4と違う点は手を握っているのが合図です。次はタックルです。終わった後一発攻撃しましょう。次は投げ払う攻撃です。次は正面から突撃してくる攻撃です。次は雪玉を投げる攻撃です。遠くにいるとやってきますが、あまり頻度は高くありません。次は引っかいて回転する攻撃です。これは2回連続で行ってきます。怒っている時は刃の数だけ回転します。次は片手で地面を掘る攻撃です。手に刃がついている状態でもやってきます。次は手についた氷を地面に叩きつける攻撃です。右手を叩きつける場合は必ず地面に刺さるので、この時に攻撃を与えましょう。あと少し斜めの角度から地面を刺してくる場合もあります。次は氷を飛ばしてくる攻撃です。手についた氷の分だけやってきます。次は回転攻撃です。振りかぶってからのため時間が長いので、それで判断できると思います。次は連続で切り裂いてくる攻撃です。右手を地面に垂直に刺した時はこの攻撃をやってきます。
次はジャンプして後ろを向いてから地面を叩きつける攻撃です。これは怒っている時の行動です。次は氷を飛ばしてから地面を叩きつける攻撃です。これは5射ハギから距離を取っているとしてきます。次は切り上げをして、その後同じ手で切り返し氷を飛ばす攻撃となっています。攻撃が終わったと最初の時点で判断して攻撃をしに行かないようにしましょう。次は氷ブレスです。まず一直線上に氷ブレスを放ち、その後180度氷ブレスを放ちます。この攻撃が終わると腕に氷がつくようになっています。あと怒った直後は確定でこの攻撃をしてきます。次は5射ハギの必殺技です。腕についている氷を投げ飛ばすような形になっているんですけれども、これは5射ハギの周りを走っていれば当たることはないです。またこの必殺技が終わったら攻撃チャンスとなっているので攻撃を仕掛けましょう。ちなみに片手にしか氷がついていないときは両手に氷がついているときに比べて半分の氷しか飛んでこないです。上位からは左手の氷の形が刃の形ではなくグローブの形となっていることがありますが、特に攻撃のパターンは同じです。まず先制攻撃を与えましょう。5射ハギ戦の主な立ち回り方は腕や顔が弱点なので腕や顔を狙っていきましょう。逆に背中は硬いので狙わないようにしてください。ここは一発だけ攻撃。あと怒っていない状態の時はため切りを行う時があまりないので、1発や2発攻撃して離れておきましょう。で攻撃。怒っていない時にため切りをできる箇所は2つだけあります。1つ目は2回連続で殴ってきた時、もう1つは2回連続で引っかいてきた時、この終わり際はため切りができます。ここため切りができます。ただマックスまでためたらダメですね。これで怒りました。怒ると確定で氷ブレスをしてきます。でこの時はちょっと斜めに走ってください。体力が多い時はこのように片っぽしか氷はまといません。で氷をまとったら氷を攻撃してください。氷を破壊すると転倒するので攻撃チャンスとなります。左手で殴った時は確定で地面に刺さります。で地面に刺さるのでため切りを最大までためます。で壊れたので転倒しました。
これで逃げましたね。ティガレックスが総流できる状態になったので総流します。ただメインは5射ハギなので乗り捨てしようと思います。で5射ハギに総流します。総流したら壁にぶつけましょう。で総流が終わったらため切りを一発5射ハギの頭に与えます。再び起こりましたね。で起こると氷ブレス。近寄れない方は遠くで離れておきましょう。で体力がある程度減ったので両手に氷をまとうようになりました。左手で殴ってきた時は地面に刺されないので注意しましょう。これで瀕死状態になりました。でこの後もう一発きます。で刺さるのでため切れを与えます。これで5射ハギ討伐完了です。続きましてティガレックスの説明をします。弱点は頭部となっていて、属性は雷属性が弱点です。ティガレックスの特徴は、ティガレックスの技のほとんどが突進なので、その突進の合間にどれだけ攻撃ができるかが鍵となっています。状態上は爆破がやや有効となっています。続きまして装備の説明をします。武器を5射ズバ1に変えて攻撃力を上げました。百竜スロットには会心率強化1をつけてあります。ステータスはこのようになります。では早速ティガレックス討伐へ向かいましょう。まず最初は噛みつきです。次は2連続の噛みつきです。丸1とモーションは変わらないですね。次は岩投げです。場所によって岩の種類は違って、地面が雪だと氷の塊です。次は回転攻撃。溜めるモーションがあるので、それで判断できると思います。
次は尻尾攻撃。尻尾の近くにいるとしてきます。次はジャンプ攻撃です。怒っている時は2連続でジャンプ攻撃をする時があり、2回目のジャンプ攻撃が終わった後は必ず吠えるので攻撃チャンスとなっています。次は突進攻撃です。何回か折り返してくるので注意しましょう。あと突進攻撃は何個か種類があって、今回は終わり際に2連噛みつきをするような形となっています。次は突進攻撃の終わり際にバックステップをするパターンです。次は突進攻撃の終わり際に張り手をしてくるパターンです。次は突進攻撃の終わり際に回転攻撃をしてくるパターンです。回転攻撃後は確定で吠えるので攻撃チャンスとなっています。次はティガレックスの必殺技。これは腕の近くにしか攻撃判定はないので、ティガレックスの横か後ろに行けば大丈夫です。まず先制攻撃を与えましょう。ティガレックス戦の主な立ち回り方は、頭や腕が肉質が柔らかいので頭や腕を狙っていきましょう。で、頭に攻撃。で、頭に攻撃。これを繰り返せば、まあ、普通に勝てる敵だと思います。で、怒りましたね。この怒った時は腕のすぐ近くに行ったら吹き飛ばされるのと攻撃を食らうので離れておきましょう。で、ここは尻尾付近で待機しておきます。で、尻尾付近でため切り。で、ここも尻尾付近で。で、振り向いた瞬間に攻撃をします。ただ危ないので、慣れてない方はやめた方がいいかもしれません。あと、かけり虫で回避ができる状態じゃないと、避けれないと思うので、かけり虫がある状態だと確認してからやってくださいね。ここは2連続でジャンプしたので、確定で吠える行動をします。この岩を投げる行動はフィールドによって岩の種類が変わります。ここは水辺なので、水属性を帯びた岩を投げてきます。逆に雪山の方だと氷属性の岩を投げてきます。方向は極力ティガレックスの後ろ側に行きたいところですね。後ろ側にいると
方向は当たらないので攻撃チャンスとなります。これ逃げましたね。いい感じです。ティガレックスはスタミナが非常に少ないモンスターで、今は常に攻撃しているので怒っている状態なんですけど、突進行動ばかりしているとすぐ疲れ行動になります。あまり攻撃ができていないという方は、この疲れている時に攻撃をバンバンと当てていきましょう。この調子で。一つ達成ですね。あと赤くなっている時は肉質が柔らかくなっているらしいですね。これで瀕死状態になりました。ご注意を。このように横にいると当たりません。これでティガレックス討伐完了です。いかがだったでしょうか。5射ハギはむしろ怒った時の方が隙があって戦いやすかったのではないかなと思います。あとティガレックスはこれも時間をかければ必ず倒せる敵かなと思います。なので前回のオロミドロほどには苦戦しなかったのではないかなと思います。次回はディアブロスを討伐していきたいと思います。ではご視聴ありがとうございました。